9月17日はイタリア料理の日。これは日本イタリア料理協会が2007年に制定した記念日で、イタリア料理の魅力を広く伝えることを目的としています。イタリア料理は地域ごとに異なる食材や調理法があり、パスタやピザだけでなくリゾット、ラザニア、ティラミスなど多彩なメニューが存在します。素材の味を生かすシンプルな調理法と、家族や仲間と囲む食卓の温かさが特徴です。この日は全国のイタリアンレストランで特別メニューが提供されたり、料理教室やイベントが開催されたりと、イタリア料理の魅力を再発見する絶好の機会です。食を通じて文化を知り、味わい、楽しむ、そんな豊かな時間を過ごしてみませんか？